ございます。今日はですね、大勢のみんなたちがたくさんハッシュタグ夜ラジでですねツイートしてくれたんですけれども、ちょっとですね、またココロコロニーの祝祭ばっかりって言ってたんで違う曲を流そうと思うんですけれども、3月21日ですね、この日祝日だったんですけれども、ココロコロニーですね、ちょっと一つライブを見に行きまして、ペピンズの、ペピンズっていうバンドがですね札幌にいらっしゃいまして、ペピンズのベーシストのですね、ロビーさんという方が主催の、イベントがありまして、でそれをですね、見に行って、でペピンズとは一応その共演したことはあるんですけれども、ちゃんとお話ししたりとか、そういうことはなくて、もしかしたらペピンズ自体はちょっとお忙しいんでですね、ココロコロニーと共演したことはですねあんまり覚えてないかもしれないですけども、すごいその最初に見た時からもう大好きでですね、その3月21日にバーサススタイルオリンピアっていうですねイベントを、札幌の白石区にありますピグスティっていうところで、開催しまして、でペピンズっていうのは、3ピースバンドで、ボーカルギターの柴田達也さんで、先ほど、ベースの、ロビーさん、名前先に出してましたけどと、ドラマーのですねドラムの有岡冬人さんというですね、3人の、方で構成されているバンドで、これがすごく雰囲気のあるバンドでですね、すごい大好きなんですよ。分かりやすく、北海道で分かりやすく言ったらスリーピーみたいな雰囲気を持っている、なんか一緒にもしかしたらですね、いや全然スリーピーに影響を受けてないですって、もしかしたらペピンズの、お参加が申されるかもしれないですけれども、札幌とか北海道とかでもしかして近い雰囲気で伝わりやすいかなっていうのは、そのスリーピーとかそういうバンドかなっていう感じなんですけれども、百聞は一見にしかずじゃないですけれども、聞いてもらえば早いと。じゃあなのでごちゃごちゃ言うよりもですね、聞いてもらった方がいいということで、その3月21日のですねライブ音源をココロコロニーがですねロビーさんに、ペピンズの曲流したいんですってですね、勇気を振り絞って連絡したらですね、快くですねその時のですね音源をですね提供していただいて、本当にメンバーのですね方から直々に音源がいただけるっていうのはすごく幸せなことですよね。ちょっとですね聞いていただければと思います。ライブ音源なので、最初のちょっと30秒ぐらい音出しの時間があって、そこからですねライブが始まるっていう感じのちょっと味わっていただければと思います。それではお聞きください。ペピンズでインター。Thank you.
きいただいたのはペピンズでライブ音源インターでした。あのスリーピーってあのさっき言いましたけれども、あのまあ聞いたことない人も結構いるかなと思うんですけど、まあこういう曲調ですけれども、自分は思うのは、あの違ったらですね、もしかしたらあのもしメンバーの方あの聞いていたらあれですけれども、ちょっとですね、あのザ・ブルーハーツとかの影響とかもあったりするのかなって思う部分もありますね。なんかあんまり別に誰から影響を受けてるとかっていうのはあんまりあの重要なことではないですけれども、こうリスナーの大勢のみんなたちが、まあ、そのバンドのイメージを持つのに共通言語として、ちょっと出してるだけなんであれですけれども、まあ、こういうだから全然今のはパンクっぽくはないかもしれないですけれども、なんかこう精神的な部分であのブルーハーツっぽい部分もあるのかなって思ったりもします。で、あの今日ですね、あのロビーさんとちょっと連絡取り合ったりして、まあ、このペピンズのですね、まあ、ライブ音源ですとか他にも曲がですねいっぱいあるので、あのまあちょっとですね、本当に改編を乗り切れるかどうか分かんないですけども、改編を乗り越えた暁にはですね、ちょっと小出しに小出しにですねペピンズの、曲をですねまたオンエアしていきたいなと思いますのでですね、あの札幌にお住まいの大勢のみんなたちはもちろんのこと、北海道ですね、いろんなとこでお聞きになってるとは思いますけれども、ぜひですねペピンズ注目してください。じゃあハッシュタグ夜ラジ、網走のさこさん、コロニーちゃん心臓に悪いこと言わないの目、改変突破はみんなの願いということですね、みんながもし願ってくれればですね、その、まあ、願いが星になってですね、この街に降り注げば叶うかもしれないですね。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ハッシュタグよるなじ藤吉さん、今日はリアタイしてます。ありがとうございます。そしてせっかく録音&録画のプログラム組んだので改変を乗り越えてもらわないと困りますということで、そうですね、あの全処します。でもあの一つあのなんていうんですかね、穴じゃないですけれども、この夜とラジオとココロコロニーとですね、この FM ドラマシティのホームページ見たら載って番組乗っかってないので、あの認められてないから続けてもやめても誰も気がつけないんじゃないかっていうふうに思ってますけれどもね。ということで、まあ、あのでもとりあえずはですね、あの改編乗り切れるようにあの全処したいと思います。ありがとうございます。はい、ハッシュタグ夜ラジヤバシーのおさこさん、やばい寝落ち一歩手前だった、大丈夫ですよ、歌声とこのアコースティックな感じ心地いいということですね。そうですね、あのペピンズの、まあ、一つ、まあ、魅力としてですね、すごく、まあ、まあ心地のいいサウンドっていうのがですねあるんですね。まあいろんな表情があるんですけども、このインターっていうのはそういうですね、あの側面があの大いにですね出てるかなとは思います。はい、ハッシュタグ夜ラジ、たくみさん、ペピンズめちゃくちゃかっこいいですね。そうですね、ボーカルさんの歌声、染みます。ベースラインもかっこいい、ライブお酒飲みながらゆったりと見たいです。そうですね、ハッシュタグでスマホぶん投げてる場合じゃねえということで、あの本当にかっこいいバンドで、そのあんまりこういう言葉を使いたくないですけれども、本当にですね世界観がですね、もうペピンズの世界観っていうのをすごく持ってて、すごい素晴らしいバンドだなと思ってですね、一回だけまあ共演したことありますけど、またそういう機会あるといいなと思ってます。ありがとうございます。ハッシュタグ夜ラジ、ジュニアさん、バンド名の由来はブランキーの曲ペピンから来てるのかな、もあるかもしれないですし、このペピンズって p.p.n.s っていうですね、もう一回言いますよ、 p.p.n.s っていう綴りなんですよ。これペピンズなんですけれども、これで調べると YouTube で他にもですねいろんな動画出てくるので、これ見てみると、そのなんて言うんですか、バンド名のまあ由来というか、どういう意味な、由来ではないですけど、どういう意味なのかっていうのも書いてるんで、ちょっと見ていただければですね、あのいろんな動画見て、ペピンズってこういう意味なのだ、意味なんだっていうのも、それも一つのですね、氷山の一角に過ぎないかもしれないですけども、書いてあるんでですね、まあ、そこにはあのブランキー・ジェント・シティ の, あのペピンから影響を受けてますって一言も書いてないですけれども、ちょっと興味深いですね、
そのバンド名のことについて書いてあるので見ていただければと思います。ありがとうございます。ということでですね、じゃあちょっとですね、まあペピンズのですね、ちょっと今雰囲気がすごいあのいいところに全然違う曲かけようかなと思ってて、まあ心コロニーの曲って要するにその何ですか、いわゆるテクノポップっていう感じ、まあテクノポップよりももう ほぼほぼ J ポップなんですけれども、まあその、まあ、ご先祖様みたいな曲が今 CM でですね流れていて、まあそれをですねせっかくだからですね、全然最近の曲ではなくて多分これ1979年とかの曲なんじゃないかなと思うんですけれども、すごくノリのいい曲なので、今ペピンズでちょっと、まったりした雰囲気をですねちょっと、上にぶち上げていこうかなと思います。それではお聴きください。リオでバナナスプリット。